ね。止まらんな部分ね。お座り。お座り。待って。待ってよ。待って。食べる。めっちゃうまいこれ。高典先生のやつ。待って待って。ありがとう高典。これは下です。高典。いやいや。これしか半分になんでしょう。お座りは。ほんで、全部積極的だもん。内緒だよ。内緒。だから。そう。これそうお座り。待て。よし。ありがとう、北のり。どうぞ。ワイン。これは。それ火のとこでずっと。あ、さあ。パパ拾ってきたの。綺麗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 。日の出も見える。いやこれ西だからね。山の方あっちは見れないかもしれない。食べる。食う。うん。ゆうちゃん楽しいね。ね、最高だね。この風下の感じ見て。最高。最高。つむ食べたの？おお、すごい。美味しかった？美味しかったね。美味しかった。ようちゃん作ったの。美味しかった。意外と何でも食うんだべね、つむね。うん。イエーイ。嬉しい。イエーイ。りょうちゃん嬉しいな。すごい嬉しいな。二人に食べさせたかったんだ。少ない2本しかなかったから。そうよ、美味しかったね。
嬉しい。ありがとうね。ここに来て悲しむ。これ木入れてそこに。はいほらこれ。降りていい？はい。降りたい。チューハイ。パンもいけるってことじゃん。いいね。ねえねえここさ、じゃあラザニアとかさ、ああいうのもいけるってことでしょ。いけるんだね。最高じゃん。はい。ラザニアとかグラタンもいけるよ。肩。高まり。嬉しいの。タタ嬉しいんだって。マジでうまい。弱かった。結構食べたよね今日。転がれるんだ。中森君明日からあれだべや。待ってよ。ここで帰れるよ。山原の炭職人。チューは？名乗れる。ありがとう。山原の炭職人って言ったら俺だ。自信持ってうわってもいいよ。よっちゃん。あれ終わったらこれね転がってる。マービン買ってきてくれるって。まあ、瓶。マービン。マリねえちょっと。あ、でもあるわ。今からこんだけ濃いもの食って胸食いやすいね。胸もあるよ。胸あるよ。うちのもある。ようちゃんここに。ありますよね。おいしい。久しぶりだよね。うん。